こんにちは。こんにちは。エビスゴルフレンジャーのレッドです。エビスゴルフプラスの吉也プロです。よろしくお願いします。お願いします。前回から、ちょっとレッスン編をちょっと始めてるんですけど、これ一番みんな悩んでると思うんですよ。オーバースイング。ああ、なるほど。これオーバースイングって、はいはいはい。なんかいろいろ賛否いろいろあるじゃないですか。これはいいのか悪いのか。はいはいはい。僕はもうずっとオーバースイングなんで、はい、オーバースイングは悪くないよって言われたのを信じて、はいはい、オーバースイング続けてたんですけど、はいはいはい、やっぱ心の中でやっぱりオーバースイングなんかかっこ悪いな、なるほど、のがあったんですね、はい、実際はどうなんですか。実際はそうですね、まあ僕的にはありだと思いますよ。ありなんですね。ありだと思います、だってあのでシニアのピン・ヘイリーとジョン・デイ、はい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 、でもう一切変えないじゃないですか、はいはい、スタイル、うんうん、まあパワーもあると思うんですけども確実にあると思うんですけども、まあでも あとは女子だとね、横峯さん、まあ、すごいですよね。もうクロスしまくりですよね。こんぐらいいきますよ。やばいですよね。まあでもあの人は多分、あの人たちは多分自分たちがオーバースイングだと思ってないと思うんですよ。うんうんうん、うん、あのスイングがパワーを生むスイングだと思ってますし、あとは自然に動く、だから要は体の動きを絶対止めないように効率よく振っていくっていう動きになったんだと思います。うんうんうん、あ、そうなんです、ね、うん、今からゴルフを始める人はなるべくはオーバースイングをしない方がいいですよね。なんか僕の中ではそうです、ね、オーバースイングってなんか、うんうんうん、ミスを生む、はいはいはい、原因の一つなのかな。はいはいはい、やっぱりタイミングの部分が、はいはい、長くなるじゃないですか、はいはい、なんでちょっと最初からオーバースイングは直しちゃった方が、はい、なんかいいのかな。そうですね、今はやっぱり美ですかね。美、綺麗なスイング、綺麗なスイングを、綺麗なスイングした方がやっぱりやっぱ見られるスポーツですからね。やっぱり今あとはゴルフの人口も減りつつあるので、やっぱり盛り上げていくためには綺麗なスイングした方がやっぱりいいかと思います。はい、130、40叩いてもなんかスイングだけ綺麗だとなんか上手く見えたりします。そうですね。そういう人いますか。いますよね。当たらなくて見えたらなんかかっこいいスイングしたらもういっぱいいます、ね、だから見れて安心安心で確かにわかります。じゃあ、今回は僕の動画見てもらってる人は分かると思うんですけど、レッドのオーバースイングをちょっといじってもらって、はい、少しマシになれば、完璧にならないかもしれないですけど、はい、ちょっとマシに見えるようなスイングになるように、はい、もしやプロに、はい、お願いします。はい、はい、よろしくお願いします。じゃあ、今の僕のスイングは、はい、今ここで打つじゃないですか、はい、ちょっと軽減されてるんですよ。でラウンド出るとすごいオーバースイングになるんですよ。なるほど、ヘッドが見えるぐらい。そうそう、見えるから、もう、ね、見えた時にやっぱりかっこ悪いと思うんですよ。はいはいはい、とりあえず練習場モード、はい、僕の中で今オーバースイングって思ってないですか。なってました。結構いい感じですね。あのジョン・デイリー並みぐらいのオーバースイングに近いですけど。だって見えるもん、ヘッド。こういうのはでも、ね、直さない方がいっちゃいいんですけど、はい、やっぱタイミングとかまた一からなくて、ね、タイミングをちょっとやっぱね、それでもいいんだったらもう直していきます。完全に多分ないでしょう。何十万人というかそうですね。でもあの直すとちょっと飛ばなくなったり、はい、崩れるんですけど、それを覚悟の上で、はい、練習をし続けて直す。そうですね、それだけ注意してます。もう距離を落とさないとやっぱりスイング直りません。それから慣れてくるとミート率もあったりし、ヘッドスピードもあったり、そうするとまた距離が元取れます。でもこれがアマチュアの人は皆さんやっぱり、ね、できないところなんですけど、
プロはみんなこれをやるんですよ。だからここの差が出てきます。皆さんやっぱり当たらなくなるとやめちゃうんですよ。そうなんですよ。元に戻しちゃう。戻しちゃう。ここをどれだけなんか自分で期間を作ってあげるっていうのがすごく大事なんです。これからちゃんと自分で目安をどんどん作っていけばまた元通りになっていうのを信じてやることが大事ですね。わかりました。はい、じゃあ、はい、よろしくお願いします。お願いします。ちなみにポイントは何ポイントぐらい？そうですね、大体まあ2つぐらい分けたいのかなと。2つぐらい、はい、分かりました。大体オーバースイングの人はやっぱりこういうね腕の動きの量が多いんですよ、うん、やっぱりどちらかというとやっぱりここの胴体この下になる部分がやっぱり使えないんですよ。でそのオーバースイングになる人ほどここが止まっちゃってこういう受けるとね、うん、なりやすいです。それお手本で打ってもらうことできますか？よろしいですか？僕のドライブです。あ、いいですか？お借りして。はい、まずはオーバースイング。オーバースイングですよね、はい、オーバースイングはまずここの体幹ですよね。もうエンジンになるような部分が全部止まります。こうですね。これが大体まあ股関節は40度ぐらい回ってくるんですけど、はい、勢いで。でも基本は止まってる状態です。腕ではこういう状態です。オーバースイング。オーバースイングもう一球いいですか？はい、僕はなんとなく打てちゃうんですけど僕は昔はやっぱり野球やってたんで、はい、もう飛ばしたくてオーバースイングしてました。もう僕のここまでもうヘッド見えるくらいまで上げてました。でもこれがやっぱりダメだっていうことに気づいて、うん、全部一から直しました。そうなんです。それそれがオーバースイング。オーバースイングです、まあ、手で上げちゃってるってことですね。そうです、すべてはそうです。このさっきこの腕ですね。腕がやっぱりこの回線量多いんですよ、はいはい、この量が多いためにオーバースイングになってる。で、僕は一番そのオーバースイングにならないっていうのはまずこの胴体ですね。胴体をしっかりちょっと極端にこういう、はい、クラブのグリップにつけます、はい、でこのここの運動量を増やすことによってオーバースイングはなくなると思ってます、うん、であとは自分の中でもっと一番大事なのはこの右肘ですね、はい、右肘のポジションがちょっとクラブを、はい、こういう形で、ね、左手でこう90度を作る。右手で90度作っちゃう。で左手をちょっと添えてください。右肘に。それでこっから体を90度以上回してください。そうです。でこっからそうですね、こういうふうに回してください。そうすると手の位置が収まります。はい、これに左手を添えるとトップの位置になります。そういうことです。こうですね。そうです。ああ、うん、これのポジションに収めるっていう意識だけでオーバースイングが少なくなってきます。確かに、うん、この体をこの胴体を100、まあ、90度以上ですね。ドライバーだと大体120度回ってます。肩の体120度、はい、まあ、アイアンだと90度ですね。アイアンだと90度です。ドライバーだと120度、女性だともっと150度くらい回ってきますけど、はい、ここから90度、これ90度作った状態で、ここから、ね、120度以上回していきます。これが右手のところになります。ここに今度左手を添えていく、はい、
これだけでトップの位置が平行か、いやちょっと立ってるぐらいになるんです。シャフトがですね、はい、ここに全部あとは収めるっていうことがすごく大事なんです。だから自分の中では多分体だけで回すと多分結構クォーターな感じ。そうですね、はい、はい、ここにもう収めるっていう意識で十分かなと思います。じゃあ1球ちょっと打ってみます。はい、だからクラブを押すんですね、こういう形です。はい、ここに収めるだけでいいです。それ以上振らない。この腕のこの量を増やさないと止めて、こういう動き、はい、体もしっかりこの動きを足すだけでいいです。ここですね、よいしょ、収める。じゃあ一回打ってみますね。
いいんじゃないですか、今。こういうイメージ。そうです、そうです、そうです。そういうことか。結構、レッドさんにしたら相当きつい。そうですね。そうですね。ああ、全然オーバーセーブになってないですね。これをあとは続ける努力があればオーバースイーは絶対減ります。頑張ります。あー、今いいですね。今はそうですよね、見えてないですね、うん、ヘッドが。ちょっともう一球じゃあ、はい、ちょっと飛ばしたい。欲がありました。飛ばしたいってことですね。ああ、ナイス。いや、なんかいつもよりいいと思います。いいですね。はい、いいですね。ということで。オーバースイング編、これオーバースイングに関しては、はい、ポイントまだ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 あると思うので、そうですね、ちょっとシリーズ化していきたいと思うんで。わかりました。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。こちらさん、ありがとうございました。ありがとうございました。これをあと続けるということがあればオーバースイングは絶対減ります。頑張ります。